皆さんこんばんは、ミルカです。フォルクローレという音楽をね、やってますけれど、皆さん、こういう音楽聞いたことありますかね。あんまりちょっとね、耳なじみがないんじゃないかなと思うんですけれど、南米の方の音楽ですね。今踊っていただいている素晴らしい衣装の皆さん、どうぞご注目してください。ちょっと今スピーカーの調子をね、今ちょっと直してますんで、喋り倒しますので、ちょっとお待ちくださいませ。これは飛んでいくとか、そういう音楽はね、おそらく知ってる方はね、いらっしゃると思うんですけれども。ちょっと。そのマイクだけ、このマイクだけかな。ちょっとこっちのマイクで喋ってみます。ちょっとすみません、申し訳ないです。なかなか準備ができなくて。いや、ライブね、いろんなトラブルがね、つきものでしてね。今日はね、結構仕事な、皆さんも結構仕事な後いらしていただいたと思うんですけど、うちらも結構仕事な後結構タイトな中で行きまして、はい、ちょっと全員が今さっきまで仕事をしてたっていう感じですから、もう汗びっしょりのまま来てますんで。本当でしたら、ね、そちらの席に座ってカッと飲みたい感じもちょっとあるんですけれど、30分ちょっと演奏を一生懸命やらせていただきますので、今しばらくお待ちください。しばらくあまりにもステージに迫力があったので、マイクの方もびっくりしちゃった感じですよね。今日仕事してきた。焼肉の当番ね。これね。本当にそれぞれ皆さんいろんな楽器をお持ちですけれども、ギター、この子可愛い。ウクレレとは違うんですか。チャンと言います。チャナモ、ジョッコ、はい。そちらの笛のようなものは何なんでしょう。じゃあ3分にあったりして、プログラムとかですね。どこかこう懐かしい響きですよね。風のような。相手が太鼓もちょっとおしゃれな、南米のイメージですよね。じゃあ次の。さあ、そろそろご準備よろしいでしょうか。はい、次の曲を、お願いいたします。というかマイクの準備ができましたので、次の曲に行きます。次の曲はジョランド・セフェっていうメロディー聞くと多分聞いたことあるかなと思いますので、ちょっと聞いてみてください。ジョランド・セフェです。「
15、6年前ぐらいですかね、ちょっと悩みがあってですね、もともとはボリビアで作られた曲です、実は。はい、次の曲はマリーポーサという曲で、蝶々って意味なんですけど、このアルマジロを使った曲をやります。でその途中に手拍子がコンロスパーノストントントンと入ります。でコンロスタートストントントンと足拍子で、その3つが手拍子と足拍子があるところに、むしろね、そこだけよかったらお付き合いいただけませんか。よろしくお願いします。マリポーサ蝶々という曲でした。皆さんね、足拍子と手拍子ありがとうございます。皆さん飲んでらっしゃいますか？どんどん飲んでくださいね。今日は飲み放題ですか？あ、飲み放題だそうですよ。どんどん飲んでください。今日前に乗ってくださっている女性なんですけれども、向こうのボリビアの衣装なんですね。ボリビアの音楽は各音楽ごとにリズムと衣装が変わってるんですけど、さっきのジャントセレっていうカプラレスっていう音楽の衣装なんですね。本当は音楽ごとに衣装をチェンジするんですけど、今日はこの衣装でやってます。どう
それではですね、意味自体という曲を次やらせていただきますけれど、多分一部はこの曲がもしかしたら、最後の曲になるかと思うんですけど、喧嘩祭りのリズムがあります、意味自体という曲です。ちょっと緩そうな感じで、やらせていただきます。意味自体っていう曲は喧嘩祭りの勇壮な曲なんですね。ティンクっていう喧嘩祭りなんですけど、この衣装がティンクの衣装なんですね。実は帽子がやられそうに見えるんですけど、結構硬くて殴られてる怪我をしないようにっていう帽子になっています。はい、いきます。
第2部はまた違った曲目で盛り上げてくださるそうなので楽しみにしてください。どうもありがとうございました。さあ続きましてはマジックショーを皆様にご披露したいと思います。どうぞお入りください。今日はマジックショーでおなじみの不思議屋、そこの代表と副代表、つまりツートップでお越しいただいております。代表の当世義之様、どうぞ一言お願いいたします。どうも皆様こんばんは。今ご紹介がありました静岡県東部パフォーマンス集団不思議屋と言います。今現在ですね、私たちは13人のメンバーでですね活動しております。今日はですねビール祭りということで皆様飲んでらっしゃいますか？もう出来上がってますか？はい、非常にやりづらいですけどそういう場合ははい、今からですね皆様のテーブルにお伺いしてマジックの方をさせていただきます。本日の出演メンバーはですね私代表の東生と副代表の周川田と申します。よろしくお願いします。はい、それでは短い時間ですけどもぜひですね楽しい時間をお過ごしください。さあ本日のマジック、テーブルマジックと申しまして皆様の目の前ですぐ近くでのマジックになりますのでぜひともじっくりとご覧いただきたいと思います。怪しいでしょそういうこと言わないそれではですね、スタンドだとバラバラまあバラバラそうですね。念のために行きましょう。で1枚のカードをどなたかに選んでもらいたいんです。どなたがやります？ちょっと強引に選ばれましたけどよろしいですか？お好きなところでストップをお願いします。